questing in captivity. Positive life sacrifice, what it is to be our history. Only a quarter of a century reality. Sitting on the shoulders of our chemistry. See, ain't no mystery. The colors that we mix will set the mind free. Let the mind... どうもー、おなはの一人暮らしです。さあ、今日やっていくのはハンバーグちゃん。ハンバーグちゃん作っていくわ。今日も行こう。もう最近ね、すっかり暖かくなって最高のシーズン到来したわね。みんなは何をする予定があるかしら。こっそり私にコメントで教えてね。でね、私ね、なんかそんな行楽シーズンの前にすっごいね、食欲が半端ないの。最近ね、お腹が空いて空いてしょうがないの。成長期かしら。やだわ。だからね、今日はお腹いっぱいになるハンバーグちゃんをね、いっぱい食べてやろうと思って。そう思ってるわ。で、玉ねぎちゃんと人参ちゃんをスライスしたところに、このハンバーグちゃんをオンして、で、あとは、ね、火を入れて、ひたすら煮込んでいくのみよ。で、ある程度、煮込んだら、あら、いい感じよ、ここに。卵ちゃんも入れちゃうわ。卵ちゃんも一緒に入れて一緒に。ほら、見て、すごくない？すごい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 、いい感じよ。で、ここに、大根おろしをね、ドバーッとぶっかけるのよ。ね、もう豪快でしょ？いいの。これ、私が食べるんですから。ね。誰かにね、なんか振る舞うんだったら、わかるわ。ちょっとぐらいね、見た目も気にしてあげる必要あるわ。でもこれ、私が食べるの。これ、私の一人暮らしのね、秘密のね、作業なんですから。で、ここに白だしをぶっかけて。はい、いい感じです。はい、いい感じです。じゃあ、いただきます。じゃあ、これを割ってと。ほら、ルーシー飛び出てるわ。あら、飛び出てるわ。あら、うん、ちょっと半生かしら。まあ、いいや。まあ、いいわ。ここで卵をオンして。うん、うん、うまい。参りましょう。アキミサ Z さん、人参が胴体、玉ねぎが殻、肉で触覚、結果カタツムリの置物か正解かと。うぶー。はい、次の方、弘中さん、おはよう。何？サバの、あ、違う。ちょっとこれね、ごめん、見たまんまなのよこれ。ごめんね、ひねりがないクイズだったわね、ごめんなさいね。最後、ママちゃんさん、おはようございます。ハンバーグにお野菜を添えて、そう、シンプルにそれが正解。シンプル。シンプルイズベストよ。今日もありがとう。また見てね。バイバイ。小名浜一人暮らしこと OSL クラブでは、視聴者の皆さんと一緒に見ていただいた方の心が少しでも明るくなるようなチャンネル作りを目指しています。そんな小名浜一人暮らしを応援してくれるそこのあなた、動画の最初に広告を出してみませんか？詳しくは LINE アットにお友達追加をお願いします。人よりちょっと先に次の動画の内容を案内するよ。 LINE アットで僕と握手。